巨人戦開幕3連戦の合計入場者数が実数での発表になった2005年以降で最多記録を更新。その巨人で開幕からスタメンに名を連ねているのが4年目の岡本和真。将来の4番候補は今年のキャンプで日米通算507ホームラン、松井秀喜さんからスラッガーの極意を伝授されるなど才能が開花。そしておととい阪神との開幕2戦目ではスリーランを含む4安打5打点の大活躍。覚醒した大砲は昨日2点を追う4回にこの一発、レフトスタンドへ2試合連続のスリーランホームラン。プロ3年間でホームラン1本だった21歳が開幕3連戦で2本のホームランを打ちました。Thank you.